30代、40代になって体型が変わりにくい。こう思ってませんか？原因は全部腹筋の低下です。腹筋やってもお腹引っ込まないよ、脂肪減らないよ、と思ってませんか？体の根本は腹筋が上半身と下半身を結んでます。ここの筋力が弱ると体はくの字になったり、逆のくの字になったり、姿勢がどんどん崩れます。その結果、体重も減りにくい。上半身痩せるけど下半身痩せない。手足細くなるけどお腹は変わらない。原因は全部腹筋の低下から来る反り腰なんです。今回は寝たまま下腹をしっかり使うことができる腹筋メニューを初級編と中級編に分けてます。動画の一番最後に2つ出てきますので自分に合った方を選んでください。そして初級を選んだ人は動画を5日間できれば中級にチャレンジしてください。やった人はコメントで教えてください。